本村信子さん。本村さん、日本共産党の本村信子でございます。どうぞよろしくお願いを申し上げます。障害を持った方々を対象とする郵便物の集荷サービスの問題について質問をさせていただきたいというふうに思います。で、昨年2018年6月5日のこの総務委員会で団体法人向けの集荷サービスの廃止の影響について当時の野田総務大臣そして日本郵便の方に質問をいたしました。で、この件についてはとりわけですね、これまで団体向けの集荷を利用されていた障害を持った方々や患者団体の方々あるいは高齢者の、方々からですね、郵便の利用が困難になるのではないかと不安の声が寄せられております。で、先日私のもとへですね、視覚障害者の方からご相談がございました。で、岡崎盲学校の同窓会の方がですね、今年3月末に岡崎郵便局に展示用の郵便の集荷をお願いしたところ、上層部の指示で集荷は行わないと拒否をされたというご相談でございました。で、昨年の質問の際に当時の野田聖子総務大臣からは、今回日本郵便からは障害者及び高齢者の方が差し出す郵便については引き続き集荷を継続するというふうに聞いている、また交通弱者の方についてはその方の個別の事情に応じて例えば郵便物等を配達するタイミングに合わせて引き受けることをご提案するなどの対応を行うということも聞いています。日本郵便においてはこれらの方々に十分配慮し利用者目線で丁寧な対応をしていただきたいと考えているというご答弁をいただきました。で、石田大臣にまず確認をさせていただきたいんですけれども、昨年のですね、前大臣が日本郵政から聞いている答弁、日本郵政から聞いていると答弁した対応について日本郵政郵便から何か変更があったということを聞いておりますでしょうか。石田総務大臣。日本郵便は従来はサービスとして実施していた主に法人等が差し出す手紙等の郵便物の集荷取りやめについて昨年5月以降順次利用者に個別の説明を行っていると聞いております。総務省としては昨年5月日本郵政に郵便に対して集荷の見直しにあたっては混乱を招くことのないよう利用者に丁寧な説明を行うこと等を要請したところでございまして、その内容に変更はございません。また総務省は日本郵便から障害者高齢者等の差し出しが困難な方については引き続き郵便物の集荷を継続すると聞いているところでございまして、昨年6月には日本郵便においてこうした方々に対して集荷を継続するよう郵便局に徹底を図ったと聞いております。本村さん。はい、岡崎郵便局で起こったことはですね、集荷拒否されたということはやはりそのご答弁と全く違う対応だというふうに思います。で、日本郵便郵政にお伺いをしたいんですけれども、昨年答弁した丁寧な対応というのは現場のところにしっかりと徹底をされているのかという点確認をしたいと思います。伊佐山日本郵政株式会社常務取締役。郵便物の集荷の見直しについてでございますけれども、障害のある方や高齢の方で外出が困難なお客様におきましては従前から集荷を行ってきていたところでございまして、この方針につきましては変更はございません。またこの方針につきましては先ほどございました総務省の要請も踏まえまして、郵便局における対応の徹底を図ってきているところでございます。個別の事案につきましてこの場でお答えすることは差し控えさせていただきたいと思いますけれども、行き違いあるいは丁寧さに欠ける対応があったならば、誠に遺憾でございます。大変申し訳なく思っております。今後とも個々の差し出される状況に応じまして適切丁寧な対応に努めてまいりたいと考えております。本村さん。はい、上層部の指示で集荷は行わないというふうに言っていたわけですから、上層部にそうした認識がないという問題だというふうに思いますので、ぜひとも是正をしていただきたいというふうに思います。で、先ほどご紹介をした岡崎郵便局の事例はですね、
当事者の方の中に偶然昨年の総務大臣の答弁を覚えていた方がいらっしゃいまして、本当に一律に全くやらないということなのかと、上層部の指示を確認してくださいというふうにお願いされたということでございました。偶然答弁を知っていたから交渉というかいうことができたわけですけれども、全く知らない方で言いますと泣き寝入りになってしまうということにもつながってまいります。で、3月末にそうやって確認してくれと言ったわけですけれども、郵便局からはですね、それっきり何の連絡もなく、4月に入って先週末にですね、再度どうなっているのかということで確認を電話をしたところ、やはり集荷はできない、それが方針だというふうに言われたということでございました。で、こういうやり取りを見てもですね、やはり日本郵便の現場でですね、徹底しているということは到底言えないというふうに思いますので、ぜひとも徹底をしていただきたいというふうに思います。で、昨年の答弁で無料の集荷は義務ではないという話もあったんですけれども、この第3種第4種の郵便の集荷が行われてきた背景には、やはり障害を持った方々が郵便を利用する上で必要なサポートであるということで求め続けて、日本郵便がこれに応えてきたという経過があるわけでございます。で、民営化をしてもやっていくんだということを、2008年の国会答弁でも言っているわけですから、なぜ集荷はしない、それが方針だということを何度も言われるような状況があるのかということをよく日本郵便でも検証していただいてですね、二度とそうしたことがないようにしていただきたいというふうに思います。で、すべての人がユニバーサルサービスを利用することができるように、個別の事情に応じた丁寧な対応をぜひ徹底をしていただきたいというふうに思いますし、岡崎だけに限らずこういう問題が全国に起きているのではないかということを私は大変懸念をしております。で、障害を持った方々や、あるいは高齢者の方々、困難を抱えて持ち込みができない方がですね、結局郵便サービス、ユニバーサルサービスを利用できないということがあっては絶対にいけないというふうに思います。で、大臣に改めて質問をさせていただきますけれども、日本郵便に対して丁寧な対応を行うようしっかりと改めて求めていただきたいと、改めて徹底していただきたいと思いますけれども、大臣答弁をお願いします。石田総務大臣。日本郵便では外出が困難な障害者や高齢者の方については引き続き手紙等の郵便物の集荷を継続するというふうに聞いております。総務省としては日本郵便が自らの方針にのっとって適切に対応していただきたいと考えております。本村さん。適切にということは、障害を持った方々の集荷サービスはやるということでよろしいですね。石田総務大臣。外出が困難なですね、障害者や高齢者の方については、引き続き、手紙等の郵便物の集荷を継続すると聞いておりますので、それは日本郵便が自らの方針ということがあるでしょうから、それにのっとってですね、適切に対応していただきたいと考えております。本村さん。展示郵便というのはかなり重さも出てくるわけでございます。そして視覚障害者の盲学校の同窓会ですから、視覚障害者の方が外出ができないというか、かなりの困難を抱えておられるということですので、ぜひ集荷引き続きやっていただくというのが当たり前だと思いますけれども、ご見解をお願いしたいと思います。石田総務大臣。個々具体的にはさまざまな私は状況があるだろうと思います。ただ私どもは日本郵便ではですね、外出が困難な障害者や高齢者の方については引き続き、郵便物の集荷を継続すると聞いておりますので、我々としてはそれにのっとってですね、適切に対応していただきたいということであります。本村さん。
日本郵政郵便に対しても強く求めておきたいというふうに思います。次に統計不正の問題について質問をさせていただきたいというふうに思います。統計委員会の議事録については、質問をさせていただきまして、第126回、第127回、128回、統計委員会の議事録は公開をその後されましたが、ただ12月17日以降あと7回分公開をされておりません。また議事概要については129回以降、134回まで新たに公開をされているということで確認をさせていただきましたけれども、あと1回分は公開をされておりません。まだまだ体制が十分でないという中でですね、公開に向けてご努力いただいている方々に感謝を申し上げたいというふうに思いますけれども、まだ必要なものが公開されておりませんので、引き続き大臣には体制を整えていただき、早急に出るような体制を組んでいただきたいと思います。で、厚生労働省の毎月勤労統計不正、賃金構造基本調査不正の解明が求められているわけですけれども、2017年1月と2019年1月の総務省の2回の一斉点検では、残念ながらこの不正処理というのは明らかにできなかったという、その反省を踏まえて点検検証、統計委員会の点検検証部会による検証ではしっかりとしたものにしていただくということが求められているというふうに思います。で、先日の西村統計委員長出席の集中審議でも、西村統計委員長は今回の調査は事務局任せではなく点検検証委員が率先して行う調査であり、また点検検証部会の委員の方々や専門委員の方々の能力が発揮される調査になるというふうに答弁をされました。で、同時にそれだけに事務局の役割も一層問われているというふうに思います。で、国会としてもこの点検検証部会の活動の詳細をつかんで点検をしていくということが必要であり、議事録の公開をはじめ必要な情報開示の徹底がその前提となるというふうに思います。で、公開された議事要旨からですね、議事概要からいくつか今日は質問をさせていただきたいというふうに思います。で、統計委員会は毎月勤労統計調査の問題で2月27日特別監査委員会が出した追加報告書について、3月6日に毎月勤労統計問題についての追加報告書に対する意見というのを出し、3月11日付で統計委員長の命に基づいて厚生労働省に対して統計技術的学術的側面から3点にわたる説明資料を求めております。で、厚生労働省からは3月18日の統計委員会に第1回の情報提供がされていますけれども、この日の統計委員会では大変厳しい批判が出ております。で、事務局から要望がされて1週間ということでやむを得ない部分はあるが、回答になっていないと、厚生労働省の回答が回答になっていないと指摘をされております。で、仕方がないが差し戻しせざるを得ないと、特に括弧3の再発防止策については何も回答になっていない、ここは一番重要なことなので、総論各論についてきちんと統計技術的学術的な形で回答してほしい、回答できないなら検討会も開いてもう結構だと、厚生労働省の中で検討しているのは結構だが、一つの組織で考えられることに限界が来ていることを考えていただき、中立的専門的な見方ができる人を糾合するような形できちんとした回答をしてほしい、そうでないと統計委員会としてはこれ以上進めず改革そのものを進められないと、今回のものは回答として認めることはできない、今後も何度も検討していただいてきちんとしたこれらが納得できるような回答をいただきたいという議事概要が出ております。で、ところがその次の4月18日の統計委員会に再び出された回答なんですけれども、括弧3再発防止策については、3月18日の回答と同じで、しかもこう結んでおります。
統計委員会からご指摘いただいた内容は、今後の統計のあり方を検討していくにあたり重要なご指摘が含まれているものと受け止めており、今後総務省統計委員会点検検証部会における政府全体の統計改革の議論とも整合を取りながら厚生労働省において検討を進めてまいりますというふうに書かれているわけですけれども、これ不正の再発防止について厚生労働省としては、この統計委員会の問いに誠実に答えていくつもりがあるのかどうかという点をまず確認をさせていただきたいと思います。土田大臣官房政策立案総括審議官。お答え申し上げます。4月18日の、統計委員会におきまして、統計委員会から、ご指摘いただいた内容は、今後の統計のあり方を検討していくにあたり、重要なご指摘が含まれているものと受け止めており、今後、総務省統計委員会点検検証部会における政府全体の、統計改革の議論とも整合を取りながら厚生労働省において検討を進めてまいりますとの回答を行ったところでございます。引き続き、厚生労働省におきまして検討を進め、取りまとまり次第速やかに報告申し上げたいというふうに考えているところでございます。本山さん。本村さんございます。すいません、その今のお答えなんですけれども、例えばですね、公表データ及び集計関連情報など統計作成に必要となるデータの長期保存、過去の訴求推計作成に障害にならないようにするとともに、第三者が推計結果を再現するために過不足のないデータ情報の保存提供を可能とする体制を確立するですとか、あるいは統計技術的な観点を統計組織に定着するための人事システムの変更、毎月勤労統計の事案のように不適切な程度が深刻な場合、統計部門の最高幹部として統計技術的な知見を有し、統計に関するリスク管理のできる高度な専門家を計画的に確保育成するなど、人事システムの事態を変更などですね、こうしたことに誠実に応えていくというおつもりがあるのかという点も確認をさせていただきたいと思います。厚生労働省土田大臣官房政策立案総括審議官。お答え申し上げます。先ほど申し上げましたように、統計委員会からご指摘いただいた内容は、今後の統計のあり方を検討していくにあたり重要なご指摘が含まれているもの と受け止めております。このため今後の、再発防止策を検討するにあたりましては、統計に関する認識リテラシーの向上、統計業務の改善、組織の改革とガバナンスの強化の3点を柱とする改革案の策定に取り組んでまいりたいというふうに考えておりまして、統計委員会の委員からの意見書等におけるご指摘にも適切な対応を検討していくことを通じまして、再発防止策に向けた取り組みを実施してまいりたいというふうに考えておるところでございます。本村さん。はい、先ほども答弁がありましたように、厚生労働省において検討を進めてまいりますということはどういうことなのかという点も確認をしたいんですけれども、3月18日の統計委員会の議事概要をご紹介したように、統計委員会で出された意見の中では、回答できないなら検討会を開いても結構だと、厚生労働省の中で検討しているのは結構だが、一つの組織で考えられることに限界が来ていることを考えていただき、中立的専門的な見方ができる人を糾合するような形できちんとした回答をしてほしいということで、厚生労働省の組織にとどまらない、検討会の提案までされているわけでございます。で、厚生労働省は統計委員会に出された意見を応じて、意見に応じて統計技術的学術的側面から統計不正の再発防止策を明らかにするという、そうやって検討を行うというつもりがあるのかという点も確認をさせていただきたいと思います。土田大臣官房政策立案総括審議官。
お答え申し上げます。まず統計技術的学術的な観点からということにつきましては、先日4月18日の統計委員会におきまして、委員ご承知のように厚生労働省から改めてご報告をいたしまして、統計委員会では厚生労働省の説明におおむねご理解いただいたものというふうに理解しております。再発防止策の分につきましては、委員のご指摘のとおりでございますが、先ほど申し上げましたように、今後、先ほど申し上げました3点の柱とする改革案の作成に取り組むとともに、統計委員会の委員からの意見書等における指摘にも適切な対応を検討していくことを通じまして、再発防止策に向けた取り組みを実施してまいりたいというふうに考えております。本村さん。今4月18日の135回の統計委員会の、話がありましたけれども、ここまだ議事録も、議事概要も今公開されておりませんので、どういうふうに、議論がなされたか展開していたかというのはわからないわけでございます。で、総務省に確認をさせていただきたいんですけれども、統計委員会において全く回答になっていないと。そうでないと統計委員会としてはこれ以上進めず改革そのものを進められないとまで指摘をされている、厚生労働省のゼロ回答についてなんですけれども、厚生労働省は点検検証部会の議論を、横目に見ながら厚生労働省の内部で検討するのでいいのではというような形の対応だというふうに思いますが、それで済まされているのかどうかで、この点統計委員会に対して厚生労働省から責任ある回答がなされることになっているのか、厚生労働省に最後まできっちりと答えさせるということになっているのかという点、総務省に確認をしたいと思います。総務省横田大臣官房政策立案総括審議官。統計委員会の方からは、厚生労働省に対しまして、3点情報提供の要請を行ったというところでございます。でこれに対しまして3月の時点では、明確な回答がなかったというところは委員ご指摘のとおりでございます。でその後4月に入りまして18日の委員会でございますけれども、情報提供要請を行った3点の情報のうち、2点については、説明がなされたというところでございます。一方で、これ先ほど来出ておりますけれども3点目の今後の再発防止策については、まだまとまっていないということでございました。でこれは明確に統計委員会の方といたしましても今後の課題として認識しておるということでございます。で先ほど来厚生労働省の方からもご答弁ございましたように統計委員会からの要請につきまして、これまでと同様再発防止策についても引き続き、信頼回復に向けて非常に重要な取り組みでございますので適切に、対応してもらいたいというのが統計委員会の認識でございます。でこれにつきましては引き続き総務省といたしましても厚生労働省にいたしまして適切に対応するよう働きかけを行っていきたいというふうに考えております。本村さん。はい、ありがとうございます。ぜひ今後も引き続き議論していきたいというふうに思います。で次に賃金構造基本統計の不正の問題について、お伺いをしたいというふうに思います。でこの賃金構造基本統計の緊急報告が総務省の行政評価局から出されたわけですけれども、これにも統計委員会からですね厳しい意見が出されております。緊急報告の評価は大筋において妥当であるが、調査計画からの逸脱の発生時期、規模、背景事情などについて報告の性格上限界があるとはいえ解明が不十分、物足りなさを感じるという点や踏み込みが足らないために統計技術的、学術的観点から再発防止策を考える際に必要な情報が十分でないというふうに言われているわけでございますけれども、総務大臣はこの緊急報告何が明らかになって不十分な点があるというふうに指摘されておりますけれども、どのように考えているかという点をお伺いしたいと思います。総務大臣、石田総務大臣。行政評価局における検証は
平成31年1月の基幹統計の点検の際の賃金行動基本統計の事案をめぐる仕事のやり方の問題点を明らかにすることを目的といたしております。また賃金構造統計自体は毎年作成する必要があり、そのための調査を実施すべき時期、7月、7月でありますが迫っていることも踏まえ、計画と実態の乖離を早急に適正化するために検証結果も緊急に取り留めることが必要でありました。こうした検証の目的趣旨に照らしまして、必要かつ効果的、効率的と考えられる範囲で精力的にヒアリングや資料の検証を行ったものであり、関係者の認識や行動、仕事のやり方の問題点を対応把握できたことから十分な検証ができたと考えております。本村さん、統計委員会から全く不十分だと踏み込みが足りないというふうに言われていることをですね、総務大臣としても真摯に受け止めていただきたいというふうに思います。で、この問題については、先日来私指摘しております日本統計学会、日本経済学会、経済統計学会などがですね、声明を出しております。委員長に対して当委員会にこうした関係者関係団体を参考人として承知して統計問題の引き続き質疑をすることを求めたいというふうに思います。理事会で協議します。終わります。ありがとうございました。